今日はナスと鶏肉の揚げ浸し丼を作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はナスと鶏肉の揚げ浸し丼を作りたいと思います。今回ね、丼にするんですけれども、もちろんおかずとしてそのまま召し上がっていただいても OK です。揚げ浸しの漬け込み時間はたったの10分で作れるレシピです。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにナスと鶏肉の揚げ浸しの具材の材料をご紹介します。材料はこちらです。ナス、鶏もも肉、片栗粉、料理酒、お砂糖、塩、胡椒、揚げ油、こちらの材料で具材を揚げていきます。まずナスはですね、こちら少し大きめのナスなので2本使っていきますが、小さいものだと3本ぐらいがちょうどいいかなと思います。そして鶏もも肉に関しましては1枚分です。それでは続いて漬けだれとその他の材料をご紹介します。材料はこちらです。長ネギ、唐辛子、生姜、にんにく、お醤油、お酢、みりん、お砂糖、だしの素、お水、大葉、ご飯、こちらの材料で作っていきます。まず大葉はですね、こちらはトッピングで使っていきます。お好みで小ネギなどを使っていただいても OK です。そしてにんにくと生姜です。こちらは今回生のものを使っていきますが、ない場合はチューブ状のすりおろしタイプを使っていただいて大丈夫です。その場合は小さじ1/2の1ほど入れてください。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それではまずはじめに漬けだれから作っていきます。まずこちらの長ネギをみじん切りにしましょう。みじん切りのやり方はね、やりやすい方法でやってください。このようにね、縦に切れ込みを入れて、あとは束を揃えてみじん切りにしていきます。はい、長ネギはこれで OK です。それでは続いて生姜です。生姜の皮に関しましてはお好みでこそぎ取ってもいいですし、あとはそのまま使っていただいても OK です。今回ね、軽くこそぎ取っていきます。こうやってね、ティースプーンなどを使うと綺麗に簡単にこそぎ取ることができます。はい、こそぎ取りました。それではこちらをみじん切りにしていきます。みじん切りの方法はやりやすい方法でやってください。はい、生姜の準備はこれで OK です。続いてニンニクです。ニンニクはまずね、半分に切りましょう。そしてこのね、ニンニクの芽の部分を取り除いてください。そうしましたらニンニクも同じようにみじん切りにしていきます。はい、ニンニクの準備はこれで OK です。では続いて唐辛子です。唐辛子はキッチンバサミを使って切っていきます。まずね、半分に切りましょう。そして種を取り除きます。はい、OK です。そしたらあとはね、キッチンバサミで輪切りにしていきます。このね、唐辛子の量はお好みで変えてください。あとね、辛いのが苦手な方は唐辛子を抜いて作っていただいても OK です。はい、唐辛子はこのように切りましょう。続いてトッピングの大葉も切っていきます。大葉はですね、茎を切り落としてください。そして手前からくるくるくるっと巻いて、そして半分に切ります。あとは切り口を揃えて、そして千切りにしましょう。はい、トッピングの大葉の準備はこれで OK です。では続いて耐熱ボウルにお酢、そしてみりん、お砂糖、あとはだしの素。今回だしの素はかつおだしを使っていきます。こちらはお好みで昆布だしを使っても大丈夫です。そしてお水を加えます。まずこれを軽く混ぜます。そうしましたらこちらを電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、加熱しました。そしたら一度よく混ぜましょう。そしてお砂糖のシャリッという感じがなくなるまでしっかりと溶かしてください。今ね、温めたのはみりんのアルコールと、あとはお酢のツンとした酸味を取り除きました。はい、 OK です。それではここにお醤油を加えます。お醤油は加熱するとちょっと風味が変わってしまうので後から加えてます。そして混ぜましょう。あとはここに刻んだ生姜、そしてにんにく、あとは長ネギ、そして唐辛子を加えます。これをよく混ぜます。はい、漬けだれの準備はこれで OK です。こちらは使うまでこのまま置いておきます。
それでは続いて具材の方を作っていきます。まず鶏肉ですね。鶏肉はですね、こういった余分な筋とか、あとは余分な油、そして余分な皮を取り除いていきます。筋に関しましてはできる限りね、気になるところだけで OK です。あとはこういったね、はみ出た皮の部分とかは切り落とします。あとね、お肉のところにちょっと黄色っぽい油がある時はそれは臭みの元となるので取り除きましょう。はい、 OK です。あとはですね、食べやすい大きさに切ってください。はい、このように鶏肉は切ってください。こちらの鶏もも肉はすでにね、唐揚げ用で切ってあるものも売っているので、そちらを使っていただいても OK です。ではこちらをね、ボウルに入れます。そして下味をつけます。まずお砂糖です。お砂糖をね、一番初めにすり込みます。そうするとお肉がとても柔らかい仕上がりになります。そしたらここに料理酒、あとは塩コショウを軽く振ります。そして揉み込みます。はい、そうしましたらこちらの鶏肉に片栗粉をまぶしていきます。バットにね、片栗粉を出して、そしてお肉にまぶします。ここでね、片栗粉つけすぎると油っぽくなるので、このように最後はね、はたいて薄くまぶしてください。ではね、残りも同じように片栗粉をまぶしていきます。はい、お肉の準備はこれで OK です。こちらは使うまでこのまま置いておきます。では続いてナスを切っていきます。まずはね、このナスのヘタの部分を切り落とします。このようにね、斜めにして切っていただくと無駄なくね、切り落とすことができます。そうしましたらこちらのナスにしま目をつけていきます。ピーラーを使って間隔を空けながら皮を剥いていきます。このようにピーラーでスーッと剥きましょう。こんな感じ。これはざっとで OK です。このように間隔を空けて皮を剥いてください。こうしていただくと味がね、とても染みやすくなります。あとはね、このナスを半分に切って、そして乱切りにしていきます。ナスはこのように切ってください。ではもう1本も同じように切っていきます。はい、ナスの準備はこれで OK です。それでは油で揚げていきます。ナスと鶏肉が全て入るぐらいの大きさのフライパンを用意してください。フライパンの底から1センチほどの油を注ぎ入れます。そして火にかけます。今回は170度から180度ぐらいの温度で揚げていくので、それまで油を温めます。では適温になったので揚げていきます。目安としては菜箸を入れた時に菜箸の先からプクプクプクと細かい泡が出るぐらいですね。そのぐらいになれば OK です。それではね、揚げていきます。ナスとね、鶏肉は同時に揚げていきます。じゃあまずね、鶏肉からですね、入れていきます。この時やけどしないようにだけ十分に気をつけてください。そしてナスも入れていきます。一度に入らない時は2回に分けていただいても大丈夫です。ナスはですね、できるだけ皮目の部分を下にして揚げていきましょう。そうすると皮の退色を防ぐことができます。このまま揚がったものからね、取り出していきます。はい、で1分ぐらいしたらナスはね、ひっくり返します。はい、今ね、2分半ほど経ちました。あとはね、揚がったものからどんどん取り出していきましょう。取り出す時も油跳ねには十分に注意してください。鶏肉もですね、衣がカリッとしてきたら裏返して揚げていきます。はい、 OK です。今ね、鶏肉自体はトータル6分揚げました。このように衣がサクッとしていい揚げ色になったら取り出します。はい、揚げ終わりました。このように美味しそうに揚がってます。ナスの皮も変色せずにこのように綺麗に揚がってます。それではこのまま3分ほど油を切ります。それでは保存容器を用意してください。こちらの保存容器の中に作っておいた漬けだれを入れます。そしてこちらのナスと鶏肉が温かいうちに漬けていきます。はい、でこのように入れたら一度ね、唐揚げなどは裏返しましょう。そして全体に浸します。ナスもね、使ってない部分は一度漬けだれに浸してください。そうしましたら表面にラップをピタッと貼り付けます。そしてこのまま10分ほど漬け込みます。漬け込んでいる最中に途中で裏返していただくとより味が均一になります。ちょっとね、ひと手間なんですけれども、途中で裏返していただくといいかなと思います。
はい、10分経ちました。そしたらラップを外します。このようにしっかり味が染み込んで美味しそうに仕上がりました。それではご飯にのせて仕上げたいと思います。はい、これで鶏肉とナスの揚げ浸し丼も完成です。こんな感じに仕上がりました。ナスはトロトロでお肉にもしっかり味が染みて美味しそうに仕上がってます。そして最後上に大葉をトッピングしました。こちらはお好みでのせてみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではいただきます。お肉がすっごく柔らかくてしっかり味も染み込んでます。そしてこのナスはすごくトロトロです。味もしっかり染み込んでますね。そしてね、またこの大葉がアクセントになってとても美味しく仕上がってます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のナスと鶏肉の揚げ浸し丼のポイントです。まずつけだれなんですけれども、みりんとお酢は電子レンジで一度加熱するようにしてください。そうすることでみりんのアルコールを飛ばすことができるのと、あとはお酢のツンとした酸味を取り除くことができます。この時にお醤油も一緒に加熱してしまうと、お醤油の風味がちょっと崩れてしまいますので、お醤油は加熱した後に加えるようにしてください。そして鶏肉のポイントです。鶏肉はですね、まず余分な筋、油、皮、こちらを取り除くようにしてください。そうすることで歯切れも良くなってとても食べやすくなります。そしてきちんと下処理したらその後下味をつけるんですけれども、下味をつけるときはまずはじめにお砂糖を揉み込んでください。そうすることでお肉にコクが加わってさらに柔らかい仕上がりになります。そしてその後下味をつけたら片栗粉をまぶしてください。この片栗粉もですね、まぶしすぎると油っぽくなってしまいますので、片栗粉は薄くまぶすようにしてください。そしてナスのポイントです。ナスの皮はですね、しまめに剥くようにしてください。そうすることでとても柔らかい仕上がりになってさらに味も馴染みやすくなります。あとは鶏肉とナスを一緒に揚げるだけなんですけれども、この時油跳ねには十分に注意して揚げるようにしてください。あとね、少しナスから水分が出てる時は水分を拭き取ってから揚げるようにしてください。ナスと鶏肉なんですけれども、適正な揚げ時間が変わるので、揚がったものから取り出して揚げるようにしてください。今回ナスはだいたい2分半ぐらい、そして鶏肉はだいたい6分ぐらい揚げました。こちらは大きさとか、あとはフライパンの大きさによっても変わってくるので、揚げ時間は様子を見ながら調整していただけたらと思います。あとはですね、もう出来上がった具材をつけだれにつけるだけなので、とても簡単に作ることができます。漬け込み時間もたった10分でしっかりと味が染み込みます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はナスと鶏肉の揚げ浸し丼を作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。